ラッキーの愛称を持つ人気女優、新垣結衣や、音楽や俳優など幅広い活躍をする、星野源などが出演し、ヒットしたドラマ、逃げるは恥だが役に立つ。続編も望まれているが、制作される様子がないのには裏事情があるという。新垣結衣と松田龍平が10月期の連続テレビドラマ、獣になれない私たち、日本テレビ系、で W 主演を務めることが決まった。二人は映画、恋するマドリ、以来11年ぶりの共演。脚本は2016年に放送され社会現象を起こしたドラマ、逃げるは恥だが役に立つ、TBS 系、の乃木明子が担当する。獣になれない私たちは、仕事も性格も完璧な理想の女性を演じている新海明、新垣、と、世渡り上手でモテるが調子よく振る舞っているだけの根本光成、松田、がクラフトビールバーで出会い、本音をぶつけ合ううちに自分の人生を見つめ直し、恋愛関係に発展するというオリジナルストーリー。乃木と新垣がタッグを組むのは今回で4度目となるが、TBS 関係者は不満を漏らす。逃げ恥、ヒットから TBS は当然のように、乃木、新垣タッグの自作はうちで、と考えていましたが、獣に、の放送局は日テレ。逃げ恥、の続編の話もずっとありました。ストーリー的にも続編が作りやすい終わり方でしたし。でも、やっぱり主演の星野源と新垣の交際報道もあり、続編話は白紙になってしまいました。ドラマが唯一の弱点である日テレとしては、新垣と乃木を獲得して曲の印象を変えたいという狙いなのでしょう。今クールの日テレの連ドラとしては、高嶺の花は主演に石原さとみを迎えたにもかかわらず第6話が平均視聴率 7.8%、ビデオリサーチ調べ、関東地区、以下同、と低迷し、さらに春主演のサバイバルウェディングも序盤は2桁をキープしていたものの、第3話で 7.6% に急降下して以降1桁台が続いている。一方、ここ最近新垣が出演するドラマは、逃げ恥、コードブルー、フジテレビ系、ともに大成功しており、根的なしの新垣に日テレはすがるしかないのかもしれない。さらに、松田龍平も17年放送の、カルテット、TBS 系、以来、映画俳優だからこその、プレミア感、もあり、各局がキャスティングしたい俳優の一人となっている。新垣との共演で話題性もあり、今回ばかりは期待できそうだ。日テレ関係者はこう話す。フジは今クールの連ドラ、グッドドクター、で危機を脱した感もあり、日テレも余裕ではいられない状況。バラエティの評価がいいだけに、これまでドラマの数字が悪くてもそこまで注目を浴びることはありませんでした。それだけ日テレの連ドラの存在感が薄いということでもあります。視聴者から関心を持たれないよりも、批判された方がまだマシですよ。獣になれない私たちが日テレの連ドラの起爆剤となるのか。注目される。